ナナを食べれなかったまだ。さすがにリップだけなのかな、なんか顔色なさすぎて。ちょっと待ってて。おはようございます。何回目何回言ったっていいもんね。おはようございます。今日はこの後公演が、昼夜公演がねあるんですけど、あるので今カラコンだけ入ってます。メイクはしてないけどカラコンだけ入れました。そうなのでちょっと、まあ、すっぴんとは書きづらい、すっぴんなんだけどもすっぴんなんだけどもカラコン入れたらそれはすっぴんじゃないだろって言ってくる人がいるかもしれないからちょっとすっぴんではなかった。夜生誕祭来ます。お待ってます。今日はサーヤの生誕祭。サーヤ髪型何がいいっていうかな。夜はサーヤに髪型決めてもらおう。昼はちょっと今日ストレートおろしにしよっかなと思ってて、言っちゃったけど言っちゃったけど、そうせっかくさ髪さ暗くしてめっちゃサラサラ、めっちゃサラサラないよ見てこれ、私でこんなに髪の毛まっすぐなことってあんのっていうくらい、え本当に結構さサラサラじゃない。ゆめたんもストレートだって。ポジション争いしてんな、髪型まで髪型まで争ってんな、先にメイク入ってやる。もう本当に同一人物になろうかな。じゃあゆめが高めツインするって言ったら高めツインするし、ストレートロシって言ったらストレートロシにするわ。もう徹底的に戦っていくから徹底的に戦います。まあそうだよね、同じポジションで出るから夢とはやっぱ一緒じゃないとちょっとね別人出てきたってバレちゃうからそのためにはやっぱ髪型かぶせとかないとね。ストレートおろし、えでもどうしようか迷ってて、なんか普通にもう本当にこれだけ耳かけとかにするか、なんかここちょっとアレンジしてもらう後ろはストレートにするかはちょっと迷ってる。ちょっとまだ迷い中。でもベースはもうストレートおろしにしようかな。今日何かこの辺
もしかしたらアレンジしてもらうかもしれないけど、ちょっと今日はストレートで髪の毛をなびかせていきたいと思います。今日の公演はなので楽しみにしててください。今日も当日券あるのかな。あるかあるよなきっと。でもね、それこそ土曜日の当日券ありの公演初めてじゃない昼公演当日券買いました。あ、ありがとう、嬉しい。じゃあ昼夜来てくれるんだ。あるってさ、やっぱそうだよね、土曜日のさ当日券ある公演って初めてだからさ、なんかそれこそね、一般の方とかなんかフラッと来てくれるような感じだったら嬉しいけどね。なんか普通に多分お買い物とかさしてるお客さんとかいるじゃんにさ、なんかこう買い物ついでに来てもらえるぐらいだったら一番いいよね。なんか土日の公演はそういうのがあってもいいんじゃないかなって思うから、なんかビラ配りでもする当日券ありますいやでもさ、してもいいと思うんだよね私。そうだってさ、そう、そもそも当日券があるっていうことを知らない可能性があるじゃん。ここはなんか当たった人しか入れないみたいなイメージがあるかもしれないから、うん、そう、だからその当日券あるよって教えてあげれば多分来てくれるかもしれないじゃん。なんかビラ配りとかしたらいいんじゃんね、そしたらなんかお買い物ついでに見に行ってみようかなっていう人がいるかもしれない。ああ、放送ね、館内放送ね。ね、昔さあったよね館内放送。なんかさ、ね、知ってる？知ってる人いる？なんかさ、ラブラの中に等身大パネルとか、なんか館内放送とかをやってたの昔、1年目、2年目ぐらいの時。私がじゃなくて、あの NGT が1年目2年目の時に、そうラブラに等身大パネルが置いてあって、ラブラ2じゃなくてラブラに等身大パネルがあって館内放送とかやってて、アンジュさんとかが館内放送やってた記憶があるんだけど、確かにね、いや、やりたいよね。てかあれ何の館内放送だったんだ、全然覚えてないけど、あ、そうそうそう、クイズラリーみたいなやつ、そうそうそう、そういうのやってて、そうなんですよ、クリスマスだった、あ、そうだったかもしれない。わあ、待って、ありがとう、くまん、バイ、ありがとうございます、ゆきさん、ありがとう、朝からありがとう。サンタの衣装だった、あー、そうだったかもしんないね、そうだったかも、確かに。ピンポン玉、いにしえすぎる。あのね、劇場のあの壁のね、受付したらピンポン玉もらえて入れるやつね、いにしえすぎる、懐かしい。いや、やってたね。あとさ、なんかさ、私あれを覚えて、これ出していいやつか、これで果たして分かる人いんのかな、これ分かる、これ分かる人いたらすごい。これなんだ。
クリスマス衣装のアンジュの写真があった。やっぱそうなんだ。え、めっちゃ私アンジュさんの覚えてるんだよね。アンジュさんの館内放送聞いた記憶ある。これわかる？今の写真サインだね。サインです。サインなんですよ。なんかあ、これどこだっけな、ラブラ2のさ、あのエスカレーターを1階からエスカレーター登るとさ、なんか広場みたいなとこあるじゃん。たまに靴のさ販売会とかさやってたり、あとイベントやってたりするさ、2階のさ、なんかあの H&M のメンズとなんかいろいろある2階のあそこの広場のところに、なんか桜の木、春に桜の木のなんかがあって、でこれは桜の木の幹の部分なんだけど桜の木の幹の部分になんかメンバーのサインがこうあって、そう春だね、3月24日って書いてある。2016年、2016年3月24日にこれ桜の木の幹にこうやってメンバーのサインがバーってあって、なんかこうなぜかモフ様だけ撮ってあったんだけど、こういう桜の上になんかメッセージが欲を言えばここにモフちゃんのメッセージが増えますようにって書いてある。かわいい。総選挙前だったのかな。いや、まあ、でも3月だから何だったんだろうこれ。そうでもなんかこうあそこの2階のとこにその桜の木みたいなのがあって、ミキのとこにメンバーのサインがあって、その桜の形のとこにメッセージカードをメンバーのが貼ってあったっていう。あー、かけたかも。ファンの人たちもかけたかもしんない。そう、いやでも本当にさ、なんかそういうラブラの全体でなんかやりたいよね、そういうやつ。うん、わかる。なんかそしたらもっとさ、なんだろう、なんか今って NGT 劇場だけ多分一般の方からしたらちょっと近寄りがたい、あの門の先には何があるんだろうみたいなちょっと近寄りがたい場所になってるじゃないですか、きっと。なんかもうちょっとね、一般の方にも身近な風に感じてもらえるような場所にしたいよね。そう、あとさ、これ私はさずっと思ってんだけど、なんか最近さ、あのバンダイのあの辺さ、モニターめっちゃ増えたじゃん。あの特にバスセンターのところ、なんかさ、ラブラからさこう行って、ラブラからバスセンターの方に向かう2階のさとこに向かう時にもモニターあるし、あのマテリアルカフェさんの前にもあるし、なんか伊勢丹からラブラの方に向かってくる時の歩道橋とか、あの橋のとこの上にもモニターができたりとか、最近めっちゃ増えたんですよ、デジタルモニターみたいなの。あそこでさ MV 流したいんだよね。夜暗くなるとチカチカしてる、いいじゃん目立ってそう、なんかあそこで MV 流してほしいんだよな、歩いてる最中にね MV 流れてるみたいな。まあ今劇場のさところのモニターはさ公演の映像が流れてたりとかさするけど、
メンバーのお誕生日広告したい、あそこで。何、なんかちょっと K-POP みたい。いやでもいいね。いや、そう、そういうのやりたいよね。そうそう、劇場の前通らないとさ、そこのモニターって見れないじゃん、劇場のモニターは。まあ公演の映像とか流してくれてるのはありがたいけど。てか公演のさ映像さ、あの劇場のさ前に流してるあの動画もさ YouTube に載せてみたらいいのにね。なんか一般に垂れ流ししてくれんなら YouTube に載せてもよくないって思うんだけど。なんか公演の映像ってさ、なんかあんま外には出ないじゃん。でも公式で外に流しているのであれば YouTube に載せてもいいんじゃないかと思うんだけど。ね、ただでできるもの試しても良さそう。いや本当にそう思う。やろうよ、うん、え、あとさあの劇場の前にさモニターでさ映像とか流してくれんのはいいんだけどさ、いつになったらあの別流れんのってずっと思ってんだよね。なんかずっと渡り鳥なんだけど、あそこなんでなの、なんかこだわりあるのかな。私一回言ったんだよね、あの別にはしないんですかってスタッフさんに言ったんだけど、なんかスタッフさん渡り鳥推しなんかな。あの別じゃないよね、あそこ。劇場の前通るといつもてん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 って流れててさ、渡り鳥って思う。いい曲だけどね、渡り鳥もいい曲なんですけど、一般受けしそうとかそういうことなのかな。そう、スタッフさんに言ったら、え、なんかああ確かにって言われたけど変わってなかった、何も。卒業しちゃったから流しづらい。そんなことある？卒業シングルってそういうものじゃないの？そうなんだ。なんかね、流したい。確かに短冊もずっと飾られてた。かれこれ2ヶ月ほど飾られていましたね。やっとなんか変わったらしい。コメフェスの時のの上りに変わったみたい、うん、短冊いつまで。え、え、そうだ、聞いて、この前さ、それでさ、私劇場の隣の100円ショップに用事があって行ったの。4階に行こうとしてたの、エスカレーターで。そしたらさ、こうエスカレーター1階から2階、2階から3階って登っていくじゃないですか。2階から3階に登るとさ、目の前にさ、ニトリがあるのよ。もう劇場に来たことある人にしか伝わらないんだけど、エスカレーターでガーって登ると正面にさ、ニトリがあるじゃないですか。そのさ、ニトリでさ、クリスマスツリー売ってやがった。早すぎ、さすがに。まだ劇場七夕の飾り飾ってあんのに。NGT 劇場はまだ短冊飾ってあんのに、ニトリクリスマスツリー売ってた。なんでこの1階3階と4階の差が激しすぎるんだけど。季節感バグってるよね。え、でもさすがに早すぎない？ちょっとクリスマスはさ、まだ100円ショップハロウィンだったよ、せめて。そう、100円ショップはまだね、めっちゃハロウィンムードすごいよ。あのちょっと今日行ってみて、今日行ってみて。劇場の隣の100円ショップのハロウィンブースすごいことになってて、なんかバルーンがいっぱいついてた。そうだから、100円ショップはまだハロウィン感あったんだけど、もうニトリがクリスマスだった。早い。
ニトリにハロウィンはないの？でもなさそうだよね、ハロウィンのグッズってあんま売ってなさそう。でしかもクリスマスツリーが売ってたのよ、ニトリで。でもクリスマスツリーの真後ろに扇風機売ってて季節感バグってたいやまだ扇風機置くならクリスマスツリーは早いでしょみたいな季節感バグってたラブラツー扇風機だったね、まだストーブじゃなかった、扇風機だったああ待って、ありがとう赤ずきんちゃん、いろさん、ありがとう、ありがとうございます、みんな朝からありがとう、感謝です、ありがとうございます。ラウラというよりニトリがバグってるでも確かにクリスマスツリーね、もうそんな時期なんだって感じ、うん、ちょっと今日行ってみて行ってみて、ハロウィン公演ね、やりたいね、ハロウィン公演も。え、今年だってさ10月31日火曜日だよ、みんなこれハロウィン公演の可能性あるんじゃない？ NGT48 劇場火曜と木曜だから平日ハロウィン公演あるんじゃないで、そうだ、なんかちょっと前にさあれがあったじゃん、あのなんかさリバイバル配信あったじゃん、劇場公演ので、それでさいろんな公演を見てた時に昔のハロウィン公演を見たんだけど、そういえば昔のハロウィン公演ファンの人たち仮装してきてたと思って、そうで、しかもその仮装してきたファンの人たちの中でなんか誰のどの仮装が一番いいか、なんかメンバーで選ぶみたいなやつでめちゃくちゃ晒されてんのよファンの人がそう公演前にこう多分チェキ、ファンの人をチェキで撮ってそれがこう貼り出されて、でメンバーがそれを見ながら喋ってみたいなやつなんだけど、そう仮装して行った？本当に？何した？そうコンテストしててさ、おもろいな、なんか今考えるとめっちゃ面白くて、すんごいファンの人さらされてんの全部そう面白い、イメージはちょっとあんまりない。そうしかもなんか時代が時代で、なんか多分ちょうど4年前とかなんだよ、なんかねゴールド中岡いた、あとなんかリーチマイケル、あのラグビーのとかいて、すごい時代を感じた劇場スタッフさんも仮装でもさ、それさ私はさ会ってないからさ、劇場スタッフさんの仮装がどれぐらいのさレベルの仮装なのかちょっと私わかんないんだけど、そう懐かしすぎるよねなんかやりたい、今年ハロウィン公演やんならみんな仮装してきて、いやー楽しかったなあれ、そういえば私のファンの方も結構仮装してきてた、そうみゆみゆに仮装しようかな、どういう、どうやってどうやって私に仮装するのは昔は稲垣さんがかなりのハイクオリティーの、そうなんだ、安藤さん仁義なきの仮装しててガチな人が、え、あそんなになんかクオリティ高いやつなのみんな、ハロウィン公演あるな、仕事をサボっていくガチじゃんじゃあその分ガチ仮装していただいて、やりたいね
やりたい。リーチマイケルのお子さんも含めてチャンビ、あ、そうだったかも、そうだったかもしれない。いや、やりたいわ、本当に。何年か後に見返した時めちゃくちゃ面白いよ。うん、あれはすごい面白かった。2018年のやつ。ね、やろうよ。今年絶対あるって。31日だもん。間違った、火曜日だもん。やろうよ。あ、昨日の私の仮装するって言いたいの？猫耳にこの手？ウィゴーで売ってたよ。ウィゴーで売ってたよ。よし、じゃあちょっとランキングをね、読みたいと思います。13位ノートンさん、ありがとうございます。12位ヨッシーさん、ありがとうございます。11位島風さん、ありがとうございます。10位札幌の上谷さん、ありがとうございます。9位ホッシーさん、ありがとうございます。8位カンヤトさん、ありがとうございます。7位魚のしっぽさん、ありがとうございます。6位ヒーローさん、ありがとうございます。5位 MS さん、ありがとうございます。4位テラハヤさん、ありがとうございます。3位山順さん、ありがとうございます。2位いろさん、ありがとうございます。くまもいっぱいありがとう。1位ゆきさん、ありがとうございます。赤ずきんちゃん、ありがとうございます。よし、じゃあみんな今日は劇場でお会いしましょう。ゆめたんとバトってくるぜ、正々堂々。ありがとうございました。今日も朝からね、みんなありがとうございます。皆さんのおかげで昨日も1位で終わることができまして、今日もね1位のまま進んでいけたらと思いますので、よろしくお願いします。また次ヒリヨル公演の間に配信したいと思います。ヒリヨル来ます、待ってるね、ありがとう。負けられない戦い、ゆめたんと。頑張ります。新潟に向けて移動し、ありがとう、待ってるね、ありがとう。お待ちしてます。行けなくなりました。大変なんかあるのかな、お仕事の人も頑張って。私は公演頑張ってくるよ。この髪をなびかせてくるね。なびかせてきます。バトルの結果は公演を見てください。お楽しみにしていてください。昼コン行きます、待ってます。昼公演がネタバレあり、あ、私はもうそのつもりだった。昼公演後の配信で全然昼公演の話するつもりで言ったから。はい、楽しみにしててください。じゃあ切ります、切ります。みんな朝からありがとうございました。行ってきます、行ってらっしゃい、バイバーイ。